新刊印税稼いで30年大絶賛発売、いや大絶賛予約中、鈴木喜一郎小説講座ラジオ。今日のテーマは小説家になるとこんないいことがあるです。なんちゅうテーマだかね。やっぱね、割とさ、巷でなんていうの、こう作家って大変だよねっていう話、もう苦労話ばっかりさ、まね、ツイッター見てると結構大変そうな話ばっかり出てくるので。いや、やっぱり、まあ、もうちょっと希望のある話をしようやっていうことで、ねえ、小説家になるとこんないいことあるよって。あるのかね、どう思います？まあ、あの、この業界はね、あの小説家の業界は非常にその一つの特殊なところがあります。どんな特殊なところかっていうと、例外の方が目立つので、で一般に思われているよりもそのイメージはかなり違います。で、こう今はね、売れない作家っていうのはもういなくなってしまったので、だからこう売れてる一つまみの小説家と、まあその他大勢のこう、出版社に損をさせないところの、その中堅どころの作家と、まあそのぐらいかな。で、最初の1作2作、デビューして1作目2作目ぐらいだと、まあそれ であのブレイクするかどうかわからんので、で1作2作出して売れなかったら、まあそれで消えるって、だいたい2作目で消えることはないな、だいたい最初の1作目でだいたい消えてしまうことがほとんどなのでね。いきなりなんてシビアな話するんだ。いや、希望を持った、この業界で希望を持てる話をするんだよな。この仕事をやってるといいことがある。まあ、みんなが普通の生活をしてて、ね、書店で目にする作家って実はかなり売れてる部類に入ります。今全国で14,000件、13,000件になりつつあるかな、の新刊書店があります。で、初版部数で14,000する作家さん、特に主力版でね、14,000する作家さんというのはかなり売れてる部類に入ります。で、初版部数で14,000するっていうことは、つまり全国に1冊ずつしかないっていうことなのでね。で、まあちなみに、鈴木喜一郎はどのぐらいかっていうと、すいません、僕はよく売れてる方です。はい、超大ヒットとは言わないけども、まあそこそこ売れてるっていう風です。で、ただまあ売れてても、あんまりそのそれこそメガヒットをガンガン出すという風でもない限りはさ、まああまり売れてるよねって、あの人っていう実感がないのがこの業界の特色なのでね。だからこう、俺の目に触れてないからあいつは売れてないんだっていう人って結構いるんだけど。ねえ。で、こう小説家になるとこんないいことがある。まあ一番、まあ一番はモテる。本当か？まあいいや。ねえ、小説家になると男性作家の場合は女性にモテるようになる。作家になるとモテるんですかって質問が時々来ます。
一応ね、あのモテますって答えるようにしてます。まあ、あのモテる作家はモテるやっぱね、こう商売柄さ、こう歯の浮くようなセリフをさ登場人物に言わせたりするので、だから普通ね、いや君の瞳に乾杯って言って面と向かって言うことないけれど、まあこの仕事をやってたら、まあそういうことって普通に言うからね。でじゃあお前はモテるのかって言うと、微妙かも説得力ねえよな。まあさ、説得力って言ってもさ、これ分かんないからな。でまあ僕はその売れるような商品説の書き方とかさ、その名作の書き方とかっていうのは、僕はほら説得力ないのでね。で新人賞を取れる、受賞するような小説の書き方、まあこれはね、まあまあ説得力あるだろう。であとそのそうだよな、絶対デビューできそうな人っていうのはパッと一目で分かるっていう、それはある、うん、これはそのデビューできるよねっていう、できそうな人は外したことないねねえ、でまあ絶対デビューできない人って、まあまあまあこれも実は分かるんだなでまあほとんどの場合ね、まあ頑張ればデビューできるかもっていうところと、まあちょっと無理だよねっていう、大体その中間ぐらいのところを行き来するのでね、だからちょっと君無理じゃないっていうのを、まあひょっとしたらこれデビューできるかもっていうところの水準に上げるのが、まあ僕の仕事なのでね。でまあ見た瞬間に作品は分かんないな、作品はあのやっぱりね、出来不出来だとかがあるので何とも言えないんだけど、その人は分かるね、まあこの人プロになると。で、まあそれ言うと結構疑う人いるけどね本当かってねえ、もう本当に潰しのない能力で申し訳ないんだけど、まあそんな話はどうでもいい、もうぶれちゃったね。そうそうそう、もう小説家になるとこんないいことがある、朝寝坊ができる。あ、これはあるかもね。時間がフレキシブルなので、そのつまりね、何時から何時までっていう仕事ではなくて、いつまでにどれだけの仕事をあげるっていう、そういう仕事なので、時間はフレキシブルです。でだからあの目覚ましかけない健康法なんていうのはできるのもこの仕事でね。あの僕の同業者でね、あの月刊クスノキっていう人、まあもう隠してもしょうがないな、クスノキ誠一郎さんっていう人がいて、彼が一時期毎月のように歴史小説だとか歴史の読み物だとかってガンガン出してた時期があったのよ。でほぼ僕と同世代なので、いや決して若くない、いやよくそんだけガンガン仕事するよねって、その体大丈夫なの、そんな無理しなくしててっていう話をしたら、いや僕は無理してないよって、ね健康法あるのよ一つ。何って聞いたら、あのね目覚ましかけないのよ喜一郎さん、目覚ましかけないでね、それでね寝られるだけ寝る、あのね体調が悪いとずっと寝てる。ただ
体調がいいと早く、とにかくね、寝るときに早く寝るんだって。まあ早寝、早寝をする。で、起きれなかったらもうそのままで、早寝すると早く目が覚めたら、そしたら仕事できる。で、目覚ましをかけない。で、これだともう体の声に正直に、いや休憩取るからねっていう、ほーんというふうに思ったので、僕はその教えてもらった目覚ましかけない健康法、僕は実践してます。で、これができるのっていうのは、時間がフレキシブルだからできることだよね。やっぱりほら、普通の会社勤めだと何時から何時までって強制的に起きて会社に行かなきゃいけないので、その体調管理結構大変だからねっていうことがあるので、まあ、そこが楽かな。ただまあ、これ時間がフレキシブルっていうことは、つまりさ、仕事が上がらなければずっと仕事しなきゃいけないっていうこともあってさ、あの残業はないんだ、この仕事って。残業はないんだけど、残業という概念そのものがないのでね。で、実際のところ、今日僕は朝6時に起きて、で、こうずっと仕事して、で、今これ午後9時にこれ録音してます12、3、4、5、15時間ね。え、まあそういうことって割とザラにある仕事なのでね、というふうです。それからこの仕事、小説家になるとこんないいことがある。人間関係が楽。あ、これは楽。うん、人間関係楽よ、この仕事本当に楽。あのね、付き合いたい人と付き合えるかどうかは分からない。ただこの仕事をやってると、付き合いたくないやつと付き合わなくてもなんとかなってくんだ。会社勤めをやってると、僕はあの5年会社勤めやってたけど、会社勤めできつかったのさ、仕事は面白くても、要は同僚が多かったな。その上司にも睨まれたけど、やっぱりあのこう横のつながりがどうしても苦手だったので、対等に話すっていうのがあんまり得意じゃなかったので、あんまりじゃない、全然です、すいません、訂正しますで、付き合いたくない相手と、上司選べないけど、上司と話したくねえなと思ってても、会社勤めやるときは大変だったのよ。ね、まあ、あの実際に小説家の業界にこう身を投じてみて、ちょっとびっくりしたのは、お酒の席なんかでですね、会社勤めやってるとさ、俺の酒は飲めんのかって言ってくる女子ってよくいた。今はそれやるとパワハラになるのかな。ねえ。ただ、あの、我々の時代でさえ、その、ものすごい巨匠と席が一緒になることもあるし、酒癖の悪い人もいる。だけど、どんなに酒癖が悪い人、巨匠でも、俺の酒が飲めんのかって言って絡んでくる人に会ったことがない。そのもう本当にその酒をみんな手着だよね、基本ね。あとは銀座だったらお姉さんがこうつけてくれるかっていう風なので、そのそうやって怒ってくる人がいないっていうのがちょっと特徴だったかなということは思います。あとは小説家になるとこんないいことがある。自宅で仕事ができるこれ今リモートでさ、在宅仕事で家の中で仕事してるのがさ、鬱陶しくて人間壊れて、これはきついですとかっていう人がいっぱいいる、こういうご時世にさ、
そんな話をするのも何なんだけど、やっぱりさ、こう人付き合いが苦手でさ、人と話したくないよとかっていう時にさ、やっぱおこもりで仕事ができるのってやっぱね、すごいメリット。ということだね。あとはやっぱ通勤時間がないので、通勤時間にかかる時間を睡眠時間に当てられるっていう、そういうメリットはあります。あと、小説家になるとこんないいことがある。これは小説家だけだな。同じ書き物仕事でも脚本家だとかライターだとかと大きく違うところは、世界中どこにいても仕事ができる。地方住まいでも OK っていうところが小説の仕事の特徴かな。基本、特に歴史小説の場合だと、こう基本その資料と、あとはいろんな人ちょこっとは、合わんでもないけれど、ほとんどの場合、ほとんど作業のほとんどがね、人と会うことって少ないので、もちろん取材、人に会って対面取材するっていうタイプの人もいるけれど、地方住まいだと、今の時期だと全国っていうか世界中どこにいても、いくらでもネットで調べ物できるのでね。で、そこら辺が脚本家だとかライターさんっていうのは取材したり打ち合わせしたりっていうのがちょこちょこ入るので、やっぱね、東京にいないとちょっと大変かもしれないけれど、小説家に関して言うとどこにいてもその仕事ができるっていう、そこら辺がちょっと違うところかなっていうことです。だいたいテーマトークとしてはそんなところかな。フリートークです、フリートーク。フリートークといってももう、フリートークのネタをこう準備するのは忘れたよなっていうか、準備できてないので。今日は、この収録、今日はね、ポッドキャストの本格運用が始まったかなっていう風ですね。今朝方 RSS フィードをこう埋め込んで、で、あれだな、Amazon Music と Spotify での配信を始めました。で、今、iCloud がなかなか、その iPod からの配信がなかなかできないので、そこら辺が頭抱えてるところかな。で、あと Google Podcast はとりあえず登録をして、今その Google Podcast 君がクロールしてくれるのを待ってる感じだよね。で、大元のそのデータはサウンドクラウドってところに入れてます。で、そこからアマゾンだとか、アマゾンミュージックだね。アマゾンミュージックだとか、スポティファイの方に配信してるというふうです。で、今は、とりあえず、そういう本格運用が入ったところで、今、どのぐらい、今、統計を見てるからな。統計を見て、状況、解析をしてると、スタートとしては、スタートこんなもんかなっていう感じだね。YouTube ほど、ほら、まだ日本は日本国内ではまだそんなにポッドキャストって普及してないみたいなので、だからまだまだこれからなんだろうけどね。
YouTube よりは少ないかな。で、まあこれから少しずつこう、配信だとか告知だとかをしていけば、まあ、それなりの数にはなるかなと踏んでるんだけどね。っていうふうです。まあ、やっぱあれだよね、こう、いろいろ新しいメディアがあるので、ね、ラジオが新しいのかって思うと、ちょっと自分でもなんかすごく意外な感じはするんだけど、まあ、素材自体は非常に原始的なものではあるんだけど、ねえ、まあ、アクセス解析の動きだとか流れだとかってを見ていると、ね、やはりだいぶ違うので、まあ、将来的にこれは伸びるものなんだろうなという、なんとなくことは、そんなことは思います。まあ、現状ね、ポッドキャストっていうのは、設定事項がすごく多いので、その昔インターネットにネットにつなぐのってすごく大変だったんだよ。で、まあそのことを思うと、まあこうアップロードしてデータの量そのものはち、音声ファイルって小さい、ファイルサイズ小さいので扱いはそんなに難しくはないんだけど、要はデータを上げた後、あそこに配る、配信する、ここに配信するって、まあそこだよね。で、受信者側が、こう、もっと、なんていうのかな、慣れてくれるとね、そうするともっと、こう、たたっと普及していくんだろうかな、っていうことは思います。受ける側に関して言うと、そんなに難しいもんじゃないかな。で、まあ実際にこれを聞いてる人は、こうポッドキャストをパッと実際に聞いてるわけだからね。まあ流し聞きにするにはちょうどいいかなっていうね。なんかいろいろさ、本当にさ、時代って変化するよね。こうさっき小説家になるにはどうしたらいいかっていうようなのをざざっとラフ組んでた時にさ、あ、これ昔これあったよなとか、あ、こう、いや、こんなにデビューの方法って今変わったんだっていうことでちょっとびっくりするよね。ね、まあどういう形になっていくのかちょっと分かんないけどね。ただ一つ言えるのは、小説という媒体はなくならないかな。本が売れないとかってよく言うんだけど、本が売れないんじゃなくてお前の本が売れないっていうことの方が大きいよね、実感としてはね。で、本が読まれないって言って、お前が作った本が、お前の本が読まれないだけだよっていうことはあります。こう、自分とこの、受講生が、まあ、デビューした人がさ、こう、ラノベだと、ラノベというよりはむしろ、ナロー系の方が大きいかな。そういうふうだと、そこから四六版の本が、出ましたって言ってガンガン送ってくるっていうことがあるので、だから主力版が売れねえ、主力版が売れねえって言ってるのって、やっぱりさ、こう時代の変化に気がついてないよねっていうことは思います。で、こうね、僕がデビューした当時は、まあミステリーはもう足場固まってたんだけど、僕よりも上の世代の人っていうのはミステリーの地位がすごく低かった時代に、その
デビューして苦労した人っていうのはやっぱりミステリーに対するその偏見っていうのはと戦ってきたっていうことはあるんだけど、僕がデビューした当時はもうすでにミステリーっていうのはね、結構そのポジションがしっかりしてた。で、まあ、その変化に気がついてない人っていたんだよね。で、昔の人だよなって思ったんだ。で、そうだな、ほんの24、5年ぐらいまではさ、ライトノベルって、まあ20年前だな、20年前、ライトノベルが出たばっかりっての頃はさ、ライトノベルって子供の読み物だったのよ。で、まあ、その、そういう扱いを受けてきた同業者っていっぱいいた。で、気がつくと、ライトノベルのメインの読者って、30代の終わりか、だいたい40代、もうちょっと上ぐらいだね。主人公がおっさんって結構普通にあるのでね。で、気がついてみると、ライトノベルがもう、その娯楽小説の、かつての、中間小説と呼ばれてた大衆小説のポジションにも取ってかられてる。で、そのラノベも今、ナロー小説だとか、ああいう、ラノベとさ、小説投稿サイトの小説って微妙に違うのでね。で、まあそちらの方に取って代わられてる。こう、やはりただで毎日こう、新しく更新されて、しかもそこそこ面白くて、そこそこって面白いっていう言い方は失礼だな。毎日更新されていて面白い、通勤の最中に読むのに向いているっていう、そういう読者だね。まあそちらの方にとって変わられてるっていう風なので、やっぱりその時代はすごく変わってる、変化してる。だからその変化っていうのは知っておくべきだし、そのじゃあそれに合わせて書けるかというのは別問題。ただこう変化してることを潮目が変わってないと、自分が今やってる仕事がその結果が出ない時に、仕事は常に結果が出ない、常に結果が出ない。で、仕事の結果が出ない時に、それは潮目が変わっているからなのか、自分の力が足らないのかっていうことの、その見極めて大事だからね。だからこう、なんていうの、潮目が変わってて、ただたまたま前に進んでないだけだよねっていう風だったら、いずれ潮目は変わるので、ちゃんと今やってることをきちんとやろうっていうことはある。で、その潮目は変わってないのに前に進んでなかったら、それは自分のやり方がおかしい。だからそういう自分の力以外のことでものすごく左右されることの大きいその業界なので、だからそこら辺のところを見ておく必要があるので、まあ、だからその新しい作品、今の作品、流行ってる作品は目を通しておこうっていうこと、通しておこうっていうことはあります。で、まあこう流行ってるものを見てさ、真似ができるぐらい器用だったらさ、もっと出世してるわさね、何でも書き分けられる人とか、何でもできる人いるからね。まあ大体、まあ今日のそのフリートークってそんなとこだな。今日は暑いので、もう今朝こうパッと見たさ、目の前でなんかこう端っこでこうなんか走るものがちゃちゃっと見たので、なんだと思ったけど、チャタテムシだったのでね、まあそういうものが走るような時期になったんだよなっていう。もうやっぱ暑いとさ、もういろんなものが湧いて出てくるから嫌だよね。と、あんまし嫌だよねって言葉はよそうな、それやと愚痴になってさ、人間腐ってくるので、そう、やっぱりいい話をしよう、いい話を。いうところで、今日の鈴木喜一郎小説講座、小説講座ラジオはそんなところです。告知です。2021年7月下旬に鈴木の新刊が出ます。
タイトルは印税稼いで30年。本の雑誌社から1760円で発売です。そこそこのヒットだけで30年生き抜いてきた小説家鈴木喜一郎が業界サバイバル術のすべてを明かしますというエッセイ集です。今すぐお近くの書店か概要欄に、Amazon へのリンクが貼ってありますのでご予約ください。あとこの番組では皆様からのご意見ご質問などを募集しています。メールはすべて小文字でくまさん@kiichiro.s.com くまさん@kiichiro.s.com kiichiro.s.com のスペルは kiichiros.com です。メールにも、メール基本匿名で OK なんですけど、もしメールで お名前と住所と匿名希望ですよって書いていただければ OK なので、お名前と住所と書いてあれば、採用させていただいたら、そしたら、なんかお礼のものをなんか考えます。というところで、鈴木喜一郎小説講座ラジオ、以上です。